このままいっちゃいますね、はい、最後まで。今服部君の後ろで、3台が、なかなかな戦いをやってますね。はい、4番手以降ですね。これはマルティニだけはちょっとラフタイム早いんです。いや、1コーナー、いや、小川ですね。すごいクラッシュ。小川ですか。小川ですね。今、はい、後ろに乗り上げちゃったのが小川がスコットに乗り上げたんですね。そうですね。大丈夫でしょうか。マシンはバラバラ。一つはタイヤバリアを越えて、あれ小川君のマシンですね。越えちゃったのが。